せ願います。いざ。敵将大滅せり。よかろう。拙者は徐光明、腕に覚えあらばお相手願う。よかろう。さすが見事な戦運び。いざ参る。よかろう。いざ参る。この私によもや勝つ気ではあるまいな。よかろう。いざ参る。栄光。私は各方向お相手を願おうかな。長州と勝負してもらおう。さすが見事な戦運び。いざこの文事件と勝負だ。よかろう。俺は噛むが、ここで会ったがあんたの不運だ。いざ参る。この超文猿がお相手しよう。この司祭と申す。いざ。いざ参る。敵を討滅せん。冥府の王の俺が勝利をもぎ取ってやるよ。参る。
開かれるよと叫びるよ。どっちが来るの？俺の出番だな。全知全能たる私に勝てるはずがなかろう。逆らう相手を間違えたな。その朝方さ、後悔させてやろう。オリュンポスの神の戦、目に焼き付けるがいい。これ以上集大は去らせぬ。引かせてもらおう。恐れを知らぬなら挑むがよい。まぐれとはいえ我を任せ、あるいはこれが我の実力だ。極上の本気を味わわせてやる。ワイロット自分のもなかなか、お前と戦えるのは楽しんだ。信用しろ。注されたくなければな。神々の王の前に立つならば相手をしてやろう。光栄に思うがよい。君、僕と戦うつもりなの？自信がないならやめた方がいいと思うよ。あなたが我が別の大将か。容赦はいらないな。我が術に打ち勝つとは意外だった。次はもう一段階術を強化してみようか。お主の力、この復帰が計ってやるわい。足が引くことになるとは。よかろう。さあ来いよ。冥府の王があんたの魂をもてあそんでやる。
地を生みし女神の底力見せてあげるわ。なかなかやるじゃない。あなたの顔覚えておいてあげるわ。いざ参る。この妖精に挑んでやる。それもいいだろう。周黄金が相手となろう。覚悟。戦運ぶ。俺の出番だな。終わったぞ。いざ参る。お前の相手はこの孫文代が務めよう。さすが見事な戦運ぶ。あの道阻ませはせぬわ。オリンポスの神の戦目に焼き付けるがいい。私に挑もうと手加減をせん。さすが見事な戦運び。それがしがお相手しよう。引くしかない時も
な感じでとっちめてやろうか。さすが見事な戦運び。事件と勝負だ。我が闘志燃え尽きてはいない。いずれまた会おう。漆黒の闇より水産、いざ勝負。いざ参る。俺の出番だな。液晶の葬ったぞ。お手柔らかに。強いのね。これ以上の無茶はしないわ。いざ。
これ以上の成果は上がらんだ。撤収する。いざ参る。者は属孔明。腕に覚えあらば、お相手願う。いざ参る。はっ。見事な武勇。拙者、出直して参る。私の邪魔をするの？ちょっとやりにくいかな。ちょっと、じゃあ退散するね。もう私の前に立っちゃダメよ。俺の出番だな。この私こそ英才の誉れ高き小式だ。その記憶に刻みつけておけ。
この月影がお相手しましょう。自分の未熟さを思い知りました。さらに研鑽を積まなくては。一族の一人、諸葛光球だ。我が力を侮るなよ。私がお前の相手だ。その分、試させてもらう。芝市場ってんだ。ま、忘れてくれて構わないぜ。私こそ英才の誉れ高き将四季だ。その記憶に刻みつけてお
拙者が相手だ。さあ勝負してもらおう。拙者はまだ強くなる。今に見ていろ。いざ参る。これは粘るだな。いざこの分事件と勝負だ。戦運び。俺の出番だな。私と戦いたいの？なら仕方ないわね。芝市場ってんだ。ま、忘れてくれて構わないぜ。見事な戦運び。この陸白猿がお相手します。見事な戦運び。そう、この後悔者の相手をせえ。ものの裏をたたえ、命があっただけよしとするから。いざ参る。自分はそう思考。戦いが望みとあらば容赦せぬぞ。自分を破るとなんと荒々しき矛よ。いざ参る。さすが見事な戦運び。鈴の兼ねえが相手よ。気合い入れてかかってこいや。加工料出会ったことを後悔する。さすが。いざ参る。見事な戦運び。俺の出番だな。やむを得ません。私がお相手いたしましょう。草運びよ。
我こそが天下無双の強者なり。我こそが天下無双の強者なり。見せてよ。いざ参る。私に挑むとは愚か。力で絶望するがいい。いざ参る。俺に撃たれることを光栄に思え。全知全能たる私に勝てるはずがなかろう。いざ参る。俺と遊んでくれんのかい。俺の出番だな。三対三と。あんたは強えね。お役になれば阻まねばなりません。お役に果たせませんでした。命が惜しければ獲物を置いてきな。逆らう相手を間違えたな。その浅はかさ、後悔させてやろう。覚悟がいかほどか示してみよ。恐れを知らぬなら挑むがよい。いざ参る。砕かれるの砕かれるの、どっちが来ない？なんだか疲れちゃった。バイバイ。今度はもっと楽しいことしましょう。ひとたび戦場でまみえれば、すなわち戦うのみ。俺の筆は及ばなかったか。だがいずれは貴様を超えてみせよう。
わかるぜ。私に勝てるつもりか？なんと傲慢な。いざ、この両使命がお前の相手だ。ひとたび戦場でまみえれば、すなわち戦うのみ。いざ参り、呼んだか。倒すつもりかね。その真理正さねばならぬな。大地を生みし女神の底力、見せてあげるわ。芝市場ってんだ。ま、忘れてくれて構わないぜ。Come on.
逆の豊。竜玄徳が相手となろう。私は対応なさねば。いざ参る。ここは逃げるのみだ。無茶はしないわ。よかろう。俺の出番だ。いざ参る。それがしがお相手しよう。させん。引くしかない時も。いざ参る。竜光子だ。相手に不足があるとは思う。そこは許してほしい。私は帰ろうと思う。皆が心配しているゆえ。さて、どんな感じでとっちめてやろうか。いざ参る。しましょう。私の新参の前ではあなたは無力です。いざ参る。関雲長が刃受けていただこう。お願いと噛み砕いてくれよ。
しといてやる。新高台のお相手をしていただけますかな。ご無礼ながら、これより乱暴を働きます。いざ参る。極上の混沌を味わわせてやる。私は各方向今お相手に参る。行くぞ、我らの力を示すのだ。いいよ。またお前と戦える日が楽しみだ。試してやろう、貴様の意志する力を。手声すら失った者たちのため、俺は死ねん。本気で来い、勝てるかもしれないぞ。闇はいつか滅するが定め。竜皇子だ。相手に不足があるとは思う。そこは許してほしい。我が名はゴロア。死んでやれよ。勝者よ、捕まえた。我を砕いてみせよ。冥府へようこそ。我を引かせるとは、次が楽しみだ。魔衆黄金が相手となろう。覚悟。参る。
ごとく。闇は滅散。お前を手柄にする。覚悟せよ。お主がわしの相手か。敵は勝負せんや。俺の出番だな。いざ参る。目障りなのだよ。早々にお引き取り願う。これ以上付き合いきれん。私が相手では物足りないかもしれませんね。反撃行欲に残る勝負を所望する。この無分足と厳正なる勝負。水産いざ勝負。闇を滅散。敵将ここは引こう。貴様の力認めざるを得んようだ。覚悟はとうにできておる。参れ。この月影がお相手しましょう。自分の未熟さを思い知りました。さらに研鑽を積まなくては。間違えたな。その浅はかさ、後悔させてやろう。俺の出番だな。いざ参る。この屈辱、永遠に忘れんぞ。
闇はいつか滅するが定め。我が呼び声に応える。私が相手です。神行きますよ。披露で服を持つ。諸葛一族の一人、諸葛光球だ。我が力を侮るなよ。いざ参る。あたしとやる気、負けないわよ。次は絶対勝ってやる。いざ参る。俺の名はバカイ、会えて嬉しいよ。いざ参る。俺の傷、貴様に増やせる。俺の出番だな。悔しいが引く。それが最善だ。ワシと会うて運がなかったな。いざ参る。